ラプンツェル。昔々のこと、ある村の外れに貧しいけれど仲のいい夫婦が住んでいました。耕す畑も持っていない二人は、よその畑を手伝って暮らしを立てていたのです。二人が住む小屋の隣には広い畑と立派な家がありました。畑と家の持ち主は魔女ですが、見かけは優しいおばあさんに見えましたので、二人はお隣に魔女がいることなど少しも知りませんでした。何年かが過ぎて、奥さんは子供を身ごもりました。魔女は畑に汽車を植えました。汽車はすくすくと育って、新鮮な緑の葉を広げ、爽やかな香りを漂わせました。ああ、お隣の汽車が食べたいわ。サラダにして食べたらどんなに美味しいでしょうね。畑いっぱいの汽車を見るたびに言う妻のそばで、貧しい夫は魔女の畑を見ます。何百とも知れない汽車が食べ頃になっているのに、畑には誰もいません。食べたい、汽車が食べたい、言い続ける妻のために、夫は隣の家を訪ねました。汽車を一株分けてもらおうと思ったのです。けれど、何回ドアを叩いても、声を張り上げて呼んでも、出てくる人はいません。ごめんください、どなたかいませんか、言いながら夫は畑に入って、汽車を一株取ってしまいました。後で断ればいいと思ったのです。途端に大声が響きました。泥棒！腰を抜かしそうになった夫の前に立ったのは魔女です。申し訳ありません、身ごもった女房がどうしても汽車が食べたいというものですから、声をかけたのですが、お返事がなかったものですから。夫がしどろもどろになって言い訳すると、魔女は答えました。取ってしまった汽車は元に戻らない、仕方がないからお前を許してやる。ただし、汽車の代わりに生まれてくる子供をもらうよ。心配はご無用だ。私は魔女だが、子供の育て方は心得ているし、金もたっぷり持っている。子供は立派なお坊ちゃんかお嬢ちゃんに育て上げてみせるさ。何ヶ月かして、二人には女の子が生まれました。約束通りこの子をもらっていくよ。名前も私がつけてやろう。汽車のラプンツェルだ。やってきた魔女は、何もわからない赤ん坊を抱くとさっさと言ってしまいました。普通なら赤ん坊はゆりかごに寝かされて、母親の子守歌を聞きながら眠りますが、魔女はゆりかごを持っていなかったし、子守歌も知りません。魔女が心得ているのは、女の子は純潔で低粛でなければならないということでした。男などという汚らわしいものは近づけてはならないし、近づいてもならなかったのです。深い森の奥に魔女は高い塔を作りました。どんな木よりも高い塔には窓が一つついているだけで、入り口も出口もありません。窓に登っていく階段もなければはしごもありません。ラプンツェルは塔のてっぺんにある部屋に閉じ込められて、美しい娘になりました。何よりも美しいのは、金色に輝く長い髪の毛でしたが、魔女の他にはラプンツェルの美しさを知る人もいませんでした。ラプンツェル、ラプンツェル、長い髪の毛下げとくれ。塔に登りたくなると、魔女はしわがれた声で言います。するとラプンツェルは、
光り輝く長い髪の毛を三つ編みにして窓から垂らしました。魔女は髪の毛を掴んで三つ編みに足をかけて登ってきます。ここに来た者はいない。お前は誰にも見られないし、触れられもしない、清らかな娘のままで過ごしているね。ラプンツェルの様子を確かめると、魔女はまた髪の毛につかまって降りて行きました。ある日のこと、王子が森に迷い込みました。道を求めて歩き回るうちに、聞こえてきたのはしわがれた声です。ラプンツェル、ラプンツェル。長い髪の毛下げとくれ。王子は木の陰に隠れて、高くそびえる塔を見ました。たった一つの窓から伸ばされた金色の髪の毛も、髪の毛につかまって塔に登っては降りてきた魔女の姿も見てしまったのです。塔の中に誰かがいる。一体どんな人が、どんな悪いことをして、入り口も出口もない塔に閉じ込められたのだろうか。不思議に思った王子は、魔女の真似をしました。ラプンツェル、ラプンツェル、長い髪の毛下げておくれ。塔に登った王子は、ラプンツェルを見つけて息を呑みました。一人ぽっちで、家具一つない部屋に閉じ込められているラプンツェルは、これまでに出会ったどんな娘よりも清らかで美しかったのです。ラプンツェルも王子に見とれました。年寄りの魔女しか知らなかったラプンツェルは、頼もしく優しげな眼差しで見つめてくれる、力強い腕を伸ばして抱きしめてくれる若者がいることを知ってしまったのです。こんなところにあなたを置いてはおけない。私と一緒に逃げて城に行こう。森には馬が待っているよ。激しく甘いひとときの後で王子は言いました。今はダメだわ王子様。ラプンツェルは答えました。考えてもみてください。私はどうやって塔から出ればいいのでしょう。長い髪の毛はあなたのためのはしごになることはできます。けれども私が自分の髪の毛につかまって降りていくことはできないのです。ラプンツェルは考えを巡らせ、思いを素早く走らせていました。生まれて初めて胸の奥に望みが湧き、願いが灯ったのです。愛しい人と共にいたい。好きになった王子と離れたくない。どうかお帰りになってください。あなたと一緒に過ごしたことが知れたら私はきっとひどい目に遭わされます。分かったよラプンツェル。僕は毎日あなたに会いに来よう。お土産に丈夫な紐を持ってきてください。私は紐を編んで長いはしごを作ります。はしごが出来上がったらあなたと一緒にここから出ましょう。知恵もラプンツェルの頭に浮かんだのです。この世には楽しくて幸せなことがたくさんあるのだ。塔の外には私が夢に見たこともないいい世界が開けているのだ。確かめてみたいとラプンツェルは思いました。魔女は毎日塔に登ってきました。王子も毎日ラプンツェルに会いに来ました。賢くなったラプンツェルは太陽の光で時間を計って魔女と王子が出会わないようにしたのです。けれどもある日、ラプンツェルはつぶやいてしまいました。おばあさんが掴むたびに私の髪の毛はキシキシ言うほど痛むわ。王子様は痛みを感じる暇もないくらいに
素早く登ったり降りたりなさるのに。なんだって？魔女はじろりとラプンツェルを見ました。抜け目のない目と鼻はたちまち床に落ちていた黒い髪の毛を見つけ、森を吹く風に似た若者の匂いを嗅ぎ取ったのです。その上、ラプンツェルのお腹にはこんもりとした膨らみがありました。お前は私を裏切ったのだ。純潔な娘ではなくなってしまったのだ。怒り狂った魔女はラプンツェルの髪の毛をひっつかむとジョキリと切ってしまいました。出て行け。落ちて死ぬなり、生き延びて荒野をさまようなり、勝手にするがいいさ。ラプンツェルは塔の窓から突き落とされたのです。木の茂みに受け止められたおかげで、ラプンツェルは傷一つ受けずに済みました。けれど、休む家はどこにもなく、夜が来ても眠る部屋もありません。草の敷物にくるまって眠り、木の実を食べて飢えをしのいで生き延びるほかなかったのです。そんなこととは知らない王子は、塔の下で言いました。ラプンツェル、ラプンツェル、長い髪の毛下げとくれ。待ち構えていた魔女が髪の毛を下ろします。切り取られた髪の毛とは知らない王子はせっせと登って塔の上の部屋に入りました。よく来たね。待っていたんだよ。魔女はものすごい力で王子を突き飛ばしました。王子は真っ逆さまに塔から落ちて、気を失ってしまいました。落ちたところは茨の上で、激しい痛みが王子を襲ったのです。何百とも知れない茨の棘が王子の体に突き刺さり、顔にも目にも刺さりました。とりわけ鋭い二本の棘は王子の目を貫いたのです。気がついたとき、王子は何も見ることができなくなっていました。ラプンツェル、どこにいるのですか？かすかな香りに気づいて王子はつぶやきます。茨の向こうに懐かしい香りが残っていました。塔の上で確かめた愛おしくかぐわしい香りが王子を立ち上がらせます。生きていればきっとまた会える。王子は信じました。生きていればきっとまた会える。ラプンツェルも思っていました。荒野をさまよう暮らしがどんなに苦しくても、どんなに寂しくても、生きていようと心に決めたのです。何ヶ月かが過ぎて、ラプンツェルは女の子を産みました。ラプンツェルに似た金色の髪の毛と、王子にそっくりな輝く瞳の子供は、大きな慰めのもとにもなったのです。夜が来るたびに、ラプンツェルは子供を抱いて歌いました。きっと会えると思いましょう。私は王子様に、あなたはお父様に。何年もが過ぎていきました。ラプンツェルの服はボロボロになりましたが、女の子は花のつぼみのように愛らしく、小鳥のように元気でした。私にはお父様がいないの？女の子が尋ねるたびに、ラプンツェルは答えました。いますとも、明日はきっとお父様に会えるわ。私は王子様に会えるの。王子もみすぼらしい姿になり果てていましたが、城に帰るつもりはありませんでした。ラプンツェルを見つけるまでは、どんなに苦しくても
さまよい続けようと心に決めていたのです。小鳥がさえずるたびに、小川が流れるたびに、そよ風が渡っていくたびに、王子は耳を澄ませました。前よりもずっと鋭くなった耳で大好きな人の声を探していたのです。そしてある春の日、王子は二つの声を聞きました。いつかきっと王子様に会える。お父様に会える。まだ幼い無邪気な声の主はわからなくても、もう一つの声はわかります。ラプンツェル！王子は声を限りに呼んでいました。王子様！ずっと向こうから声が呼びかけます。ラプンツェルと王子は走りました。木の根につまずいたり、茨に絡まれたりしながらも走り続けたのです。ラプンツェルは木の陰から現れた王子を見ました。王子は優しい姿が近づいてくるのを感じ取りました。私のために輝く瞳をなくされたのですね。ラプンツェルは王子を抱きしめて泣きました。王子は涙の代わりにため息をこぼしました。嘆きのため息ではなく、幸運を喜ぶ温かいため息でした。何をなくそうと、あなたを愛する思いだけはしっかりと抱いているよ。王子は微笑みを浮かべます。ラプンツェルの涙が王子のまぶたを濡らしました。涙は王子の瞳に輝きを取り戻させたのです。王子はラプンツェルと子供をはっきりと見ることができました。今度こそ幸せになろう。王子はラプンツェルと子供を連れて城に行きました。魔女がどうなったかは誰も知りません。